皆さんこんにちは。わびさびチャンネルのしんです。普段の動画では英語で喋ってるんですけど、今日は日本語で動画を作りたいと思います。今日の動画のトピックは和製英語です。和製英語を直訳するとどういう意味になるか、それと実際英語では本当はどういう言い方、どういう言葉なのかっていう動画を作りたいと思います。前提で言いたいと思うんですけど、私は日本人のハーフで日本では住んだことはないので、何回かは行ったり親戚会いに行ったりしてるんですけど、実際住んだり勉強したりしたことないので、もし間違えたら優しい目で見ててください。じゃあ始めましょう。最初の言葉はフライドポテトです。フライドポテトを直訳すると油で揚げたじゃがいもになります。英語ではあんまり使われない言葉ですね。そのまま揚げたい時以外使わないです。正しく英語で言いたければ、フライドポテトではなくフレンチフライズって言い方です。イギリスではチップスって言います。例えばお友達の家に行った時とか、フライドポテト食べたいなって言いたい時I want some fried potatoes って言わないで I want some french fries って言ってください。I want some chips でも合ってるんですけど、アメリカン・イングリッシュ、アメリカン・イングリッシュではチップスって言うと、普通のポテトチップスになるので、ちょっと気をつけてください。多分フレンチフライズはみんなに通じると思うので、フレンチフライズって言ってください。次の言葉はコンビニです。コンビニを直訳するとないですね、英語で。コンビニは多分英語の言葉 convenience っていう言葉から取ったと思うんですけど、英語では convenience store って言うんです。コンビニに行きたいときは Where is the convenience store? って言います。Where is the convenience store? 次はマンションですね。マンションを直訳すると、なんかの大きい家とかっていう意味です。マンションに住んでいる I live in a mansion って言っちゃうと、すごく大きい家に住んでるイメージがあるかもしれないので、使うときは使わない方がいいと思います。金持ちって思われるのはいいと思うんですけど多分家とかに訪ねたらすごくびっくりされちゃうかもしれないので、マンションではなくアパートメントっていう方がいいです。多分日本語でもアパートっていう言葉があると思うんですけど、それです。アパートメント。次はパンツです。パンツっていう言葉を YouTube で言うと思わなかったんですけど直訳するとズボンっていう意味です。店とかに行って、パンツを探してるときにパンツはどこですかって聞くと、ズボンを探してると思われるので、パンツではなく underwear って言ってください。underwear です。ちょっと照れるので次に行きましょう次の言葉はリベンジです。リベンジってよく使うですね。リベンジを直訳すると復讐っていう意味になっちゃいます。例えばテストで赤点を取って取り直さなきゃいけない時にリベンジをするぞって言うと、テストに復習しちゃうって意味なので、それを使わずリベンジではなく retry、rechallenge、redo とかって言ってください。全部合ってるので、これは絶対これしか通じないとかじゃないので、retry、rechallenge、redo とか使ってください。次はパーカーです。パーカーを直訳すると意味はないです。
そういう言葉が存在しないと思うんですけど、でも似てる発音でパーカーっていう言葉があります。パーカーは人の名字です。アメリカとかで多分よく聞く名字だと思います。私が今着てるのもパーカーなんですけど、パーカーは英語で言いたければフディです。フディ、気をつけください。次の言葉はホットケーキです。ホットケーキは直訳すると熱いケーキっていう意味になっちゃいます。全然存在しない言葉です、英語では。なのでホットケーキを英語で言いたいときはパンケーキって言ってください。朝とかにホットケーキが食べたくて、ホットケーキが欲しいって言う I want some hot cakes って言っちゃったら変な意味でとらわれるかもしれないので、ホットケーキではなく I want some pancakes って言ってください。次の言葉はアポです。アポかアポイント。直訳すると存在しない。直訳できません。英語では存在しない言葉です。ですけれど、アポは多分英語から取られているので、アポはアポイントメントを省略した言葉です。なので正しい言い方もアポイントメントです。アポイントを直略しちゃうと何かに示すとか任命するとか命ずるとかっていう意味なので、アポイントを使わないでください。アポイントメントって言ってください。最後の言葉は私が個人的に一番好きな言葉で一番面白いと思う言葉なんですけど、コンセントです。多分みんなが普通に使うような言葉で何にも面白くないと思うんですけど、コンセントを直訳しちゃうと同意するとか同意っていう意味ですね。コンセント。はい。聞いた話なんですけど、友達がカナダに来てルームメイトにコンセントはどこって英語で言って Where is the consent? って聞いたら、ルームメイトがすごい混乱した顔をして何言ってるのって感じな顔をされたって聞きました。結局説明できて位置が分かったんですけど、はい、コンセントは通じません。絶対に通じません。コンセントを英語で言いたいときは electric outlet とか outlet とかって言えば通じると思います。 electric outlet。 もしもっと簡単に言いたければ plug って言っても通じると思います。正しい言い方ではないので electric outlet って言った方が安全です。以上、これが私の探したリストでした。もしこの言葉とかもあるよとかって言いたければコメント欄でお願いします。それとかこれは英語でどうっていうのとかって聞きたいときもぜひおすすめください。それとか逆に日本語を勉強してる方とか、もし英語のビデオで日本語を教えるビデオが欲しければ、はい、ぜひそれも言ってください。はい、以上、シンでした。ありがとうございます。